さあ、ペルソナ5ベースで続きやっていきたいと思います。今回からジェイルに初潜入ということで、初潜入、まあ本格的な潜入初めてということでやっていきましょう。ジェイルに潜入していきます。油断せずに行くぞ。これさ、いきなりみんな使えるっぽいんだよね。誰から使うか悩むな。いきなりね、全員使えるってなると、ソフィア含めて6人か。あ、モルガナもいるから7人か。多いですね。これジョーカー外すこともできるのかな。よし、作戦開始だ。あ、いやいい。まずはやはりお宝探しか。お宝のような匂いはあの城705の方から感じる。ジョーカーたちはあそこに連れて行かれたのよね。ああ、思い出すと腹立つぜ。クソ、女王様がふんぞり返ってやがった。じゃあアリスは今もあそこに。なんだかお城みたいになってるね。ジェイルのキングがいる城、さしずめ王城といったところだ。じゃあ目的地はあの王城ってことでいいか。ああ、それで行こう。了解。ジェイルの中はシャドウだらけだ。くれぐれも注意しろよ。オーケー、シャドウは任せろ。怪盗ソフィーの初仕事か。お手並み拝見だな。探索にどれだけかかるかわからないわ。交代しながら進みましょう。いやー、いいね。パーティーを変更するジョーカーを含めた合計4人まで編成可能です。あ、ジョーカーは変えられないっぽいな。誰にしようかな。ではいつでも呼んでくれ、ジョーカー。パーティーを変更する、イガラシ、モルガナ、ソフィアか。とりあえずはこのメンツで行こうかな。リュウジ、モルガナ、ソフィアで一旦は行きましょう。ジェイルを探索、行くぞ。おお、かっこいいな。あ、見た今俺のベコがあって、姉妹店かな。ああ、チェーン店だから支店か。気をつけて。こういうやつらの対処法覚えてるか。ん？シャドウの動きを見て後ろから殴れ。逆に見つからないよう注意な。後ろから殴れんの？逆に覚えてるかって言われてもさ。あ、スニークアタック、三角でスニークアタックを仕掛けます。チャンスエンカウントが発生しますと。暴いてる。あ、ちゃんとあるんだこれ。さあ、どんな感じになる。あ、なるほど、総攻撃。バトンタッチ、方向キー、バトンジャッジ、キャラチェンジ。ショータイムゲーム違い、デジが溜まりやすくなります。いけ、リュウジ。スカルアクション紹介、溜めてぶっ放す。通常攻撃の後、特殊攻撃を三角長押して溜めるほどに威力や範囲がアップします。詳細はチュートリアル。よいしょ。あ、こういう感じね。何もしないぞ、スカル。スニークトリック。あ、回復すんのいいな。戦闘は久しぶりだが、体は覚えていたようだ。今みたいに敵の隙をつければ有利に戦いを進められる。だが見つかればこちらが不利になる。気を抜かずに行くぞ。了解。チャンスエンカウントはスニークアタックで発生するエンカウントです。デンジャーエンカウントは先に敵に発見されると発生するエンカウント。とりあえず奥に進んでみるか。ナビは私に任せとけ。長押しでサードアイ。あ、これ全員使えるのかな。敵の強さです。あ、使えるわ。スニークショット。よしよし、気づいてねえな。仕掛けるか。お、いいね。リュウジってやれんの最高だぜ。でもまだ全然アクション試してない。ちょ使う前に死ぬのやめてくれよ。出てこい。俺は出てこいや。行きますよ。これ総攻撃するからさ、あんま意味ないんだよね。アナライズできるようになりました。ペルソン召喚中、 L2 のサードアイ使用時、ナビによる分析時に敵の情報が表示されます。おほほ、ジオ。なんか当たったように見えたけど、ちょっと待って、また倒せちゃった。もう これで見ちゃう。あ、なるほどね。
この調子で行こうぜ。紫まで貯めると、おお、いいね。あ、三角2回押すと追加でバック効果、ひるみにくくなる。いいね。これはジオか。あ、マハジオになったよ。1、2、3、4、4段階しかないか。4段階しかないっぽいね。じゃあ次モルガナ行こうか。頼んだぜ。ミラクルスピードファイター、素早い動きでさまざまな特殊アクションを繰り出せ、三角でモルガナカーへの編集も可能です。任せろ。なるほど。まあアクションの隠しには大事。これは 1回だけか。これガールね。意を示せゾロ。おーおお、すげえすげえすげえ。あ、モルガが顔になった。すげえすげえすげえ。変身。あ、もう最初から変身できるんだね。ドラッコだ。我が勇姿を見よ。あ、最後の攻撃した後でもモルガナカーになれるっぽいね。じゃあソフィー見てみようか。もうアクション確認したいわ。ジャストキャッチでアップグレード。戻ってきたヨーヨータイミングよく三角四角でジャストキャッチすると攻撃を強化できます。あ、なるほどね。タイミングゲー的な。ほうはあ、くるくる回転、ラグンダ、ラグンダ使うんだね。バハラグンダ使うんだ。え、強いね。え、強くね。あ、なんか当たったよ。これ総攻撃するとさ、あのアクション全然できなくなっちゃうな。ちょっと余裕すぎだろ。どんどん進もう。なるほどね。この三角で技範囲を増やしていくって感じですね。で、最終段階の1個前に 4攻撃目で打つ。これなかなか強かったね。シャドウだ、注意しろよ。これが強い。じゃあ行きますか。全然やれてない。よいしょ。いや楽しいわ。行けソフィー。ジョーカーに変身。変身じゃない、バトンタッチ。オッケー、ナイスモルガナ。お、スマホケースゲット。いや楽しいね。この調子でこうだ。了解。あれどこ行った。モルガナチェンジ。モルガナかー、ブーン。あれ攻撃されちゃったよ。あ、変更できるだけで、これ攻撃どうすんだ。あ、こうこうやんの。なんか当たってるけど1しか食らってないんだけど。普通に殴った方が早いな。あ、回避のアクション可愛いぞこれ。ちゃんと走ってるし。スクランブル。アクション提案中に該当の方向キー承諾すると瞬時にバトンタッチしアクションが発動します。どれ、ジオ総攻撃。あ、いいな。あ、でこれで変えれるみたいなんで変えていきますか。ジョーカー以外のメンツに変えましょう。リュウジやったんで、ああパーティーから外せない。ちょっと変更しといて。いやー、皆さんお待たせしました。ということで誠は最後にしておきましょうか。一応ね、ユースケ春って感じにしようか。さあアクション見てみようか。ユースケ、目にも止まらぬ刃さばき、
三角でカウンターや連打による連撃が可能です。なるほど、あ、かっこいい。日本刀っていいよね。あ、連撃ってこれね。あ、強くない？え、あ、強いぞ、ユウスケ。なるほど、こんな感じね。本的に4段階ぐらいしかないのかな。さあ、チャンス奪っていきます。え、強くないこれ。ユウスケ強いぞ。ちょっと敵がすぐ倒しちゃうな。あ、セントラル街にも行ける。この調子で進むぞ。宮前公園ってとこにも行けるんだ。じゃあ次は春。頼む。長押し優雅に大胆に全ての攻撃を長押しで持続できます。リュウジみたいな感じか。これはサイよ。え、サイ強くね。ずっとやれるんだけど。あ、長押しこういうことね。台風もあるよね。なるほど。さあ、パンサー、見惚れてると火傷するよ。エンチャント、ムチで炎をまとわせることができるのか。誰もいない。すごいね。なるほど。あ、すぐにできるんだ。おほほ、強いね。これチャージできるのかな。まあできないね。って感じですね。じゃあ最後のキャラ、個人的に一番好きな誠使いましょうか。悩むな。パーティー一応ソフィア入れておこう。で、あとユースケかな。刀かっこいいから。あ、参加人数1人オーバーしてるって。これでいいか。ガツンと行っちゃって。ユウスケ入れときたい。アンをユウスケにしておきましょう。最初から全員使えるってやっぱいいね。交代だ。さあ、マコト、バーストフルスロットル、ヨハンナ乗ります。多彩な攻撃すべてにバーストで核熱属性の爆発を付与できます。え、これで終わり。これか。容赦しない。鉄拳制裁ないのかな。ほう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 。これがフレイね。こんな感じかな。これでどう。これで終わり。ああ、車に乗れないのかな。乗れなかった。バイク乗りたかったけどな。あ、こっち行けないね。じゃあ長らくアクション試していましたが、705に向かっていきましょう。あ、意外に近いじゃん。いや、これ各キャラクターにさ成長要素があるってことでしょ。いや、楽しみすぎるぜ。ちょっと待った、サーチライトだ。え、あ、本当だ。あれに照らされたらさすがにヤバゲ、すぐ敵に囲まれちゃうぞ。ヤバゲか。警備のシャドウもいるな。さすがに守りは固いってことか。正面突破は厳しそうだ。他に潜入ルートがないか探してみよう。え、他に潜入ルート。あ、ロックカメラがある。こっちか。ほうほうほう。あ、いけるいける。レッツゴー。気になるものがねえか。ん、ねえ見て、あそこからなら入れそう。あの扉ね。よし、あそこなら建物自体にたどり着けそうだな。いるよ、もう。だが
またサーチライトがあるぞ。どうする？さっきのより小さいし、いけんじゃね？ささっと通っちまおうぜ。よし、行こうぜ。あ、横スクロールだった。あ、なるほど。あ、やっほ。ん？何？え？うわ、なんだ今の。あいつ？近づくと撃ってくるみたい。これじゃ先に進めないね。ダメじゃん。ナビ、あれを止める手段はないか。ちょっと待ってて、今調べてる。よし、見つけた。このサーチライトを動かしてる電力は南から供給されてるっぽい。南ってどっち？現実で言うとマルクシティあたりだな。動力源になってる施設があるのかも。別のエリアにあるの？よし、とにかく行ってみよう。目指すはマルクシティだ。了解。これさ、アクションがさ、マコトのバイク乗れないってことはアクション追加であるって感じだろうね。マコト早く成長させてみたい。マルクシティにレッツゴー。ジェールって渋谷そっくりだけど違う部分もあって迷いそうだね。マルクシティってどっち？広いね。だな。自分の居場所はこまめにチェックするようにしてくれ。了解。マップを確認できます。いや広いね。あ、ジェイルの入り口があのハットね。じゃあマルクシティ行こうか。てかこっちあれだな、逃げたけ先じゃん。マルクシティ、この先だぞ。おお。とりあえず近場に目的地設定しとく。了解。ん？待て、敵だ。どこ？ああ、はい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 。あれどうやって奇襲するの？なんかジョーカーじゃないの新鮮だな。敵がわらわら出てくんだよな。むやみに敵の前に出るのは避けよう。警戒を強められたら動きにくくなる。何度も見つかっちまったら仕切り直す必要が出てくるかもな。仕切り直しなんてあんのかな。警戒度は現実に帰還しなければならないので注意しましょう。あ、そうなんだ。あれどうやって倒すんだ。警戒されないよう。あ、はいはいはい、こっちから行けるところ。ん？なんだ、キャンディーがあるぞ。あ、ジョーカーになってる。こちらにも敵がいるな。やっぱ倒すしかねえか。だが、まだ気づかれてはいないようだな。ジョーカー、ここからなら隙をつけるんじゃないか？了解。カバー状態からでのスニーカーアタック。こうやってチャンスを狙っていく。おお、いいね。ヤッホー、ソフォゲー。こうして奇襲をかければ他のやつも楽に倒せそうだな。なるほど、今ならいけるな。こういう感じ。敵は大慌てだ。これさ、総攻撃で倒せるってさ、まんまペルソナなんだよね。やりました。ちょっと余裕すぎだろ。それだ、次も頑張りましょう。行くぞ。この上なんかある？あ、あったあった。あ、宝箱だよ。調べていくよ。箱の中身はなんだろうな。マジックインセンスだって。いいね、もっと欲しい。ちょっとユウスキに変わったぞ。おっと、またいる。近くにいる奴ら倒していただいちまおうぜ。ちょっと待って、あの宝箱セキュリティがついてる。鍵ついてないのに。警戒が強まると防壁が出るみたい。ほとぼりが冷めるまで取れなくなるぞ。敵に見つかりすぎだとお預けか。覚えた。オッケー。お、解除できる宝箱が増える。さ、相手は気づいてないな。チャンス仕掛けていきます。よいしょ。総攻撃。これなら余裕だね。
決まったな。終わり。これか。潜入時に復活する宝箱。中身が復活するものがあります。奥の宝箱を開けるためにも警戒度を上げないように注意しましょう。この警戒度ってなんだ。あ、師団スキルカードだ。どんどん行こう。スキルカードもあるんだね。近くにシャドウはいないな。上行きます。カバーポイント、あ、カバーポイントあるんだ。あれ、何なんだろう。あれ、どれ。役に立つものだといいけど。今の、はっ、はっ、敵いる？いないな。てか電源の装置ってどこなんだ。あ、新しいやつらだ。やっほー、これさ、火炎の電撃が弱点と見た。弱点つけるか。バトンタッチするのも手だぞ。これ割と隙多いね。今カウンター状態になってることでしょ。ソフィア、あ、バトンタッチ。アギ持ってんのいないんだよな。よいしょ。ちょっと意外にも敵が弱いという。先に進もうか。敵が結構いるんだ。いるは浸透するんだ。電源装置どこだ。ストップ。マルクシティ、この辺のはず。この壁の向こうか。扉が見えるけど閉まってるみたい。どうする。さすがに越えられる高さではないぞ。もう少し調べよう。あっちの高台まで登れないか。中の様子が見えれば突破口が開けるかもしれない。そうだね、行ってみよう。了解。上に行くって感じ。ん、輸送車。あ、これカバーポイントね。上、ここか。注意して。中の様子はまだ見えないな。もっと高くまで登るぞ。この辺り一番、この辺りで一番高そうな建物は？あれか。あのビルの屋上を目指すぜ。了解、目的地変更だな。ってことは、あの風船伝っていけばいけそうだ。え？分かったわ。捕まって建物の上を渡るのね。風船を目印に進みましょう。サードアイで光るポイント。ファントムムーでカバーできる場所です。これか。ん？ジェイルは構造が複雑だよな。マップだけ見てても迷うから注意な。カバーポイント。あのシャドウ狙えるな。こっから行けんの？いける。ジェイル巡回している敵の中には名前を持つ強敵が紛れていることもあります。強敵がいるバトルは仮面が必ず出現する。獲得経験値が多いなどいくつかのメリットがあります。こいつか。どこ行った。あ、でかい。ちょっとピクシーが強いね。よいしょ。レジストか。こいつなんだ。あ、氷弱点だ。バッドステータス。感電しちゃったね。チェンジだな。引き受けた。行くぞ。さすがに減ってきたな。一気にやっちまおうぜ。そういえば空中コンボ全然使ってない。こういう感じでカウンターしていけばいいんだね。ブフーリーフーワンモア。よいしょ。もう一丁ブフ。ワンモアからの、はいはい、8しかなかった。何リアしてんですか。外しちゃった。ワンモアあとちょっとだ。これ 10弱点ではあるんだろうな。一応総攻撃。さあ、テイクユアハ。仮面ゲットしましたね。いい技だ。スクカジャゲット、いいね、楽しいね。さあ先を急ごう。ずいぶん気力が減ってるな。
そろそろ帰還するか。シャドウがいるぜ、気をつけろよ。これ帰還がどんな感じなのかわかんないんだよな。ま、そこそこだな。やっぱ下にいるの気になるけど。よいしょ、任せるぞ。あ、誠にしよう。オーケー、やるわ。よいしょ、チャンスだ。さあ、誠で戦っていくぜ。あれ、なんかバイクになっちゃう。お、鉄拳制裁。よいしょ、終わり。んー、あ、チェックポイント。パルサー、あ、武器か。これはいいな。今回は自動装備してくんないんだね。あそこか。よいしょ。お、気になるものがあるな。横スクロールで登っていく。ここ、宝箱発見。あ、違う、こっちね。あれ、どうやって取る。あ、こっちが上だから下降りてゲットと。これは、お、金目のものゲッチュー。満足だ。あ、これちゃんと正面向いてジャンプしないと捕まってくんないね。おっしゃ、いくぞ。ん、どっち。あ、上ね。え、細い道、壁沿いけど、ひょっとしていけるか。おお、驚異的なバランス感覚。あ、なんかこの壁沿いいいな。違うキャラでもやってみたい。で、さっきゲットしたヨーヨーなんだけど、ソフィアに装備させておこう。 OK。 これ武器、見た目も変わんのかな。なかなか壮観だな。なあ、あの鳥かごみたいなの、なんだ。あ、お宝もしかして。中でなんか光ってるよね。あれって、お宝。お宝の気配じゃない。姿形は似てるが別物だ。お宝じゃない。強いエネルギーの反応があるな。しかもサーチライトにつながってる。あ、動力源って感じか。あれを奪っちゃえばサーチライトも無力化できると思うぞ。やることは決まったな。早速あの塔に向かうとしよう。絶対もどうやって中に入るよ。入れそうな場所は見当たらないわね。うん、上から攻めよう。空でも飛ばないと厳しいね。モナは空飛んでくれよ。提案、下からはどうだ。どういうことだ。この下には地下水路があった。ああ、あったね。覚えてないか。ああ、そうだ、あったな。アリスに落とされたとこね。確かにあそこからなら入れるかもしれねえな。ナイスだぜ。早速行ってみよう。ん、うん、登ってまた降りるのね。あ、なんだこれ、マイク。何このマイク。おほほ、降りられた。これ壊せたりできないの、まあ、とりあえず倒していきますと。 あ、ちょっと待って。やばいやばい。サーチライトはね、後ろから背後取れないからさ。なんとかしていかないとな。あ、で、これ登っていくか。余裕だからね。よしよしよし。なんか発見された。鉄拳制裁、白熱いいな。キックもできな。キックしながら連打してる。いちいちチャンスしなくてもいい気がしてた。いった。行動不能にありますが、あ、睡眠状態ね。アリセンリカバー、あ、アリセンリカバーしてくれるんだ。え、なになになに、味方のダウン。ちょっと待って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 、やばいやばい、かばわれた。
青いキープアウトの障壁に向かって走り続けると逃走できます。赤いキープアウトの障壁は逃走できません。ちょジョーカーターン、バトンタッチ、よいしょよいしょ、やばいやばい、結構食らってる。ドルミナーめっちゃやってくんだよな。撃つか、よいしょ、残る敵はわずか、一気に片付ける。いやなんとかやったけど結構きついな。オートリックアッパー、どんどん行くぞ。チャンスエンカウントはやった方がいいな。慎重に行きましょう。気合い入れてけ。オーケー。このドルミナー危ないね。戦う場所が狭いとなかなか状態異常にかかってしまう。ドルミナーには気をつけよう。余裕すぎ、歯応えない。この調子で進むぞ。地下水路こっちか。チェックポイントありますね。ちょっと待て、そこなんかある。なんかってなんだよ。なんか隙間、どっかに繋がってそうな。ん、うん、確かにソフィーの言う通りだ。空間がねじれたみたいになってる。繋がってるのは交差点の方か。あ、転移できるのかな。交差点って私たちが入ってきたあたりだよね。つまりここを通れば入り口まで戻れるってことか。現実との行き来が楽になりそうね。補給の機会が増えるのはありがたいわ。ここパレス異世界を模したデータの世界とか なのかな。よし、ここをチェックポイントとする。位置情報記録しとくぞ。チェックポイントね、ジェイル入り口と同じ機能が使えます。ほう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 。J リーグ1入り口またはチェックポイントから現実に帰還できます。現実に帰還すると HP、SP が全回復し警戒度が 0% に戻ります。帰還によるデメリットはありません。あ、へえ、デメリットないんだ。日付変わんないってことか。消耗したり警戒度が上がりすぎてしまった際は一度現実に戻るのも手です。チェックポイントこれ登録ね。じゃあちょっとパーティーメンツ変えてみようか。ハルとアンとモルガナでいこうか。これ一人溢れてんだよな。いくぞ。うん、この斧よく手に馴染む。巻き割りの練習してた甲斐あったな。巻き割りなんかしてたの。こっちなんだ、広いな渋谷。あ、チェックポイントだ、登録。おっと、やばいやばいやばい、危ない危ない。一旦帰還するのもありって言ってたよね。よしよし、気づいてねえな。仕掛けるか。このサーチライトがなかなかにやっかい。行くぞー。 HP を消費するペルソナスキル、ダメージを受けなければ徐々に回復します。あ、そうなんだ。なるほどね。速攻を使ったけど、突撃。テクニカルだ。いいですね、テクニカル。あ、ちょっと待って。強い、強敵になってる。あん、よろしく。弱点は？おそらく火炎。よし。エンチャント。ウィークからのどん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 倒していく。やばいやばい。センキュー。あ、ドルミナー厄介だな。よいしょ。ほら、サイクレットギー。あ、ま、凍結か今度は。結構すぐ凍結になったりするもんな。真正面当たると怖いな。よっしゃよっしゃ。
やりました。変身。モナは変身状態でいけんの、ね、変身。シャドウがいるよ。気をつけて。これ変身したまま行くとどうなる？あ、引いちゃった。あんま食らわないんだよね。これよいしょ、よいしょ。あ、ウィークがなくなってる。自動回避。何これ。攻撃を受けた際に自動的に回避することがあります。速のパラメーターが高いと発生しやすくなります。なんだ、バイクをゲット。これなかなか強い。あ、モナジャンプ力高いな。いや、ちっちゃいからそう見えるだけかもしれない。オッケー。解消というやつだな。オラチャンス。これ戻るデメリットがないから戻った方がいいよね。よいしょ。ちゃんとペルソナ仮面入手していかないと。ちょっと物足りないかな。じゃあこの調子で行こうぜ。好きだらけ。よいしょ。こっちが有利だ。さあ攻撃。あ、でもなんか倒せなくなってきたね。やったね。うわー、すげえ、結構広いな。たわいもない。え、ここなんか宝箱あるね。シャドウはいないみたい。はあ、気力やばいかも。お、あったあった。あ、宝箱。これはこれは。魔導のタリスマン。はあ、宝箱最高。やっ。あ、こっち？ここか。しかしまた大事件か。ジョーカーはやっぱり持ってるな。てかここ地下水路行く前に一旦帰還してみるか。結構消費しちゃったからね。ジェルから帰還しましょう。